54分発桜547号鹿児島中央行きです。ご乗車の際は列車とホームの間が空いているところがありますので足元にご注意ください。次の停車駅は福山です。22番乗りは桜547号鹿児島中央行きが発車します。ドアが閉まります。ご注意ください。桜は閉まります。お降りの方は黄色い点字ブロックまでお下がりください。